フルマノフ市の紋章フルマノフは、ロシア連邦、イバノボ州の都市。1941年までは、セレーダと呼ばれていた。人口は、2002年国勢調査で4万874人。繊維工業や機械工業を中心とした町である。フルマノフは、州都イバノボの北東35キロメートルにあり、ボルガ川の右支流、シャチャ川に沿っている。 1898年に開通したヤロサラブリ、イバノボ間を結ぶ鉄道が通り、さらに、コストロマ発電所のある、ボルゴレチェンスク方面への支線が分かれている。また、高速道路 A113 も通る。この地にあったセレーダイコールーピノという村は、1628年の記録に所出している。19世紀には、イバノボ州の都の地域同様、この村にも、繊維工場が、 次々と立って労働者が集まり、1918年には、周囲の村が合併して、セレーダ市となった。1941年5月13日、この地で生まれた作家で、ボリシェビキ島員として戦ったドミトにフルマノフに、ちなんで、フルマノフと改名された。ありがとうございます。